クション仮面使えることが全然来ないんですけど、今回。なんでなんでマジで。ほい。いや、1キャップいらんねんけど。すごい今じゃない感あるよ、それ。はい。はい。えー、っと。はい。あ、なんも出ないね。これ何パーセントの確率なんかわかんないけど、いや、確率出したいな。何パーぐらいだろう、期待値。この乱数もあんま良くないですね。OK。よしよし。まあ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 、今のジャッジは良かった。いい。いい。今のジャッジ、ミスってはいるけど、ジャッジは悪くなかったはず。はい。はい。こうで、およし。ここの乱数。ほい。OK。これ大事にいこう、これ大事にいこう。ほい。早くないこれ。はいや。この乱数むっちゃいいな、今の。あとは、正義の仮面を見せてくれ、俺に。保険で。はいはいはい。い下手なことするよりかもういっちゃうか、これで。これでいっちゃおう。これでいっちゃって、で、いや、本当に、風間くんのところで全然、アクション仮面の仮面が全然出ないっていう。で、OK。よしよし。よしよしよし。え何当たったん今。おし、来た。ラッキー。間違えた。なんで
いやー、ミスった。いやー、ミスった。まあ、いいか。ここの乱数も、いい乱数で頼む。一番いい乱数で頼むと、OK。一番いい乱数で頼むぞ。いいな。アクションな仮面ですか。痛い。よっ。で、ここで投げれば取れるから。OK。これでうだうだするぐらいやったら。OK。次やな。坊ちゃんとこ、問題は。坊ちゃんところ。イラッとした今。多少のロスはまあいいよ。アクション仮面からここもミスしないようにミス少なめでいきましょう。OK。OK。安定取ろう。よし。OK。よし、来た。よかった。よし、来たぞ、来たぞ。落ち着け、落ち着け。来た。よっしゃ。よっしゃ。あれ。おっしゃ、来た。やった。おっとぜ。やったー。9分22秒。おっ、オッケーオッケー。
めっちゃ坊ちゃんとこドキドキした。ああ、しっかたんいらっしゃい。いらっしゃいってか、いたよね、ずっと。やったー。やっコートとバックコートバレてた。まあまあ、バレますよ。そもそもね、みんな、チャットって書いてるところね、今日からの NGS 深あ、夜いい、が全然。結構激しいから見ながら。全然いい、全然いい。いったいった。出た出た。これは早いよ、結構。マジで。これは早いよ、結構。まあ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 。結構、ああ、でもいいね。8分台。いけるよな、多分これ、乱数。乱数次第では。多分ね、あのー風間くんのところ、風間くんのところで多分10秒は絶対いける。風間くんのところと、あと、ロボ回がスムーズじゃなかったんで、あれで多分5秒ロスなんですよ。感覚的にね。で、坊ちゃんほぼ完璧だったし、ハイグレ魔王も、ちょっとタイミングミスったかなぐらい。一発ミスってるから、これで多分20秒。あと、あれだな。そうだね。あと、あれだな。パンギラスだったっけパンギラス。あいつの攻撃一発ミスってる。一発打ち損じてるから、一発打ち損じて、プラス 2発打ってるんだよね。だから25秒。なんで、言っちゃえばあれだな。4位ぐらいの記録はあったんだね。ミスってなければ。いやー、まあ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 。これでもすごいいいですね。記録良かったです。まあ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 。今日はもういいんじゃねこれ。いや、今日はもうなんか、すごい、このゲームに関してはやりきった感あんねんけど。いや、頑張ったでしょ、このタイムは。まだ、昨日始めたばっかですから、僕。昨日始めた人ですからね、このゲームをね。昨日始めたばっかりですから。よし、今日はこんなもんで、このゲームは許したろうぜ。やった。やったー。出た出た。いやー、疲れた。ベレレレ。フルパ一回やろうかな。